将棋会ボード釣り大会を行います。はい、今日も心地よい釣り日和のもと開催できることを嬉しく思います。それでは大会にあたり医療法人将棋会松永院長よりご挨拶お願いします。皆さんおはようございます。おはようございます。今回本当多数の方ご参加いただきまして本当にありがとうございます。で今回有限会社アミダの方から多数の参加あります。松永院よりも多い。釣り日和ですけども、今日はちょっと暑くなりそうなんで、各自適宜、水分取りながらですね、熱中症だけは、注意してもらって、気分がなかったらもうこちらの中で休んでいいそうなんで、調子見ながら楽しんでください。はい、で最後表彰の後にですね、今日はアミタの方が参加せてるんで、包丁持ってきた。はい、この魚っていうのがあれば3枚におろしていただけるみたいなんで本当はそれ何でもさばけるみたいなんでこうサメでもですねサコでも野良猫でもやってくるんで今日は楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。それではルールを説明いたします。安全上釣り場はこの鳩から見渡せる姿が確認できる範囲でお願いします。あとは焦点対象魚ですが、ウツボとか海蛇とか長い魚は対象外です。あとエイは尻尾は測りません。あとイカとタコこれは同調で計測します。はい、あとは全てキープしてある魚が対象です。はい、リリースした魚はカウントしません。はい、あと15時が釣り終了です。で速やかにこちらに集まってください。減量開始します。焦点はこちらに貼ってある通りです。よろしくお願いします。はい、であと休憩トイレ先ほど申し上げましたがここ常時開閉しておりますのでご自由に遠慮なく使われてください。はい、他に何かご質問。あと出る前にアクエリアス1本とお茶をどっちか1本と1人2本あるので2本ずつ、はい、そうですか。はい、持っていて、はい、熱中症にならんようにそうですね、はい、水分補給をこまめに、はい、しっかりじゃあ持っていっていただきたいと思います。他に何かご質問ございますでしょうか。はい、じゃあ釣り時間もありますのでじゃあ時間まで楽しみましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ始まりました第4回釣り大会。どんな魚が釣れるでしょう。うわっ、やった、キスじゃないか。お、やったキス。お、いましたね。お、本日1匹目。やった。
何来ました？おお、カサゴ。おお、やりました。ありがとうございます。おお、でキスも釣れたようです。お、いい方来ましたね。お、やりました。ほら、ほんと穴釣りというか隙間釣りだね、これ。隙間釣り。おお、やっぱ。お、やったー。あ、荒かぶー。お、メバルや。メバル、金メバルじゃない、これ。ちっちゃく。いや、普通のトゴットメバル。やりました、高級魚釣れました。ちっちゃい。これ、どこや？何が来ました？お、でかっ。何すかこれ。タコ。え、何？タコ？わお、でかっ。おお、やりましたね。お、また釣ったね。ねえねえ、数釣ればいいよね。そうよ。よくいっぱい釣りゃええわけ。おお。さっき匂い。大量小狙いだな。大量小です。多分。何来た？お、ベラー。お。次々釣れております。何が釣れた？メゴチ。可愛いのが釣れたな。飲み込んどった。これは大変や。一応どうですか？向こうはカサゴでしょ。カサゴパンパンでしょ。マジっすか？おちょっと本当ですか？おお、ちょっと。あ、釣れたってよ、釣れたってよ。お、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 これはよく引っ張ってますね。お、やったー。あ、カサゴこれ。あ、カサゴ。お、カサゴ結構上がっております。怖い。何来た？何来た？え？お、アオリー。でかっ。でかっ。来ましたね。すごい。これ、え、これ、2キロ弱？あると思いますね。おお、すっげー。やった。おお。3キロある。でっかい。これはすごい。3キロある。まいった。チョップで締めてまいる。チョップでもね、締められるけどね。もったいない。もうなんか、お、カサゴ来ました。嬉しかったね。いかがですか？いや、まだ全然ですよ。あ、そうです。あ、でも、お、あ、ベラですね。ちょっと出せないですけど。いやすごいですね。あの煽りは見事なもんですね。こっちで釣れたって言ってましたね。あ、こっち側。あ、どれどれ見せてください。カサゴしか釣れません。お、カサゴ。あ、めっちゃ上がってるじゃないですか。カサゴしかいないです。すげえすげえ。カサゴだけ。いいじゃないですか、カサゴそれだけ上がれば。食べれるんですか？え、なんですかこれ。ナマコ？あ、ナマコだ。あ、ほんと。青ナマコ。そうだ。いいじゃないですか。って感じです。おー。それしかいません。ちょっとカサゴがいます。あ、こっちにも。あ、カサゴ結構こっち釣れてるんですね。カサゴしかない。おー、いや、これだけ数上がればいいですよ。1時間ちょっと経過しました。今のところはあのアオリイカがトップですね。大量賞は荒株結構上げてますからね。まあ、まだまだ時間はあるので、皆さん頑張ってくださいよ。おー、奇数いいじゃないですか。あ、ほんと、なんかキラキラし、あ、なんかそうですね、これ。お、どうした？これってどうやって
やってさ、なんか緩めるんですか？あ、ちょっと待ってよ。いかがですか？坊主です。え？あら。ああ。イカですか？ああ、ジンク。ありますね。売れません。え、事務所が荒川とかよく売れません。私たちが事務所の手を忘れて。あ、どれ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 。ほらほら、おお、結構上がってますね。ほらほらほら、おお。大きなおらんね。今日は荒川が、荒川しかおらんのかね、みんなそうなんですね。イカ釣れたんやったっけ。イカでかかったですね、あれ。どんどん煽り、あれ2キロあるぐらいな感じですよ、煽り。誰が釣っちゃった？あの秋元さんが、内向きで、いや、あれはもうちょっと今のところ強一ですね。うん、はあ、いや、これだけどこのロッド目立ちまくってますね。シマノですか？シマノ。おお、めっちゃまた高いやつなんでしょ、これ。お、巨大魚が漂ってますよ。これ何ですか、これ。あれ何ですかね。で、やたらでかいですね、あれ。おお、アラカブ。アラカブ全体で結構数上がってますよ、今日は。あでしょう。おお。もう海上に入れたも吉見引き上げたしね。おお。じゃあそのクヌギの木があるところに行くには、山近所にね、そのクヌギの木にカブトムシが作った。もう獣道みたいな道ですか？獣道みたいな、道がらし道ないよ。あ、そうですか。ちょうどね、ゴメ捨てちょるんで、はい、そのヤブが雑木林からその上やけね、分かりやすい。あ、そうです。ちょっと今度行ってみます。いかがですか？いや、全然ダメです。ダメです？奇数来ません？いや、もう両方湯虫なんで。ああ、大物狙いですね。おお、はい、ああ、お、煽り狙いですか、これ。じゃあ、はい。おお、いや、あの煽りちょっといいですよね。全体的な大物賞煽りだ。今んとこそうですよ。ねえ、まだまだ。わ、すごいですね、これ。コレクション。これがおすすめです。え？これがもう。ああ、これですか。山下の490グローって、ここにあの蛍光っていうか、はい、この十字が、はい、あの海の中に入ると、490っていうその度数の光を発光して、はい、でアオリカが一番あのアオリカ目のいい動物なので。これにあの一番あの、まあ、焦点が合うというか、なるほど、反応する色が、はい、これね、あの大学で研究されてて、これがあの私的には今まで1キロ以上上げたのは これで上げました。お、実績のあるエギなわけですね。はい、あ、これも同じですか？そうですね、これもですね。だからまあ一番今日は2キロ上がったのがもうこんな、これぐらい噛みついてるんですよね。先端はどんな感じですか？先端ですか？もうカサゴ祭りです。ちっちゃいカサゴばっかりです。カサゴそんな釣れます？みんな飽きてます。ちょっと行ってみます。カサゴの数がさらに増したと伺いました。カサゴすごいですよ。もうここにもいて、わ、袋が2つになってるし。これはこっちの向かって、
こっち。わ、すごい。何匹いるんだろう。でもちっちゃいんですよ、みんな。あ、でも写真なんかちょうどいいじゃないですか。ですね。あ、大量消。そしてカサゴ。大量消。キス釣れましたね。あ、仕掛けが。おお。サヨリが回って。サヨリが回ってきませんね。味も今日一匹も誰にも。あ、味釣れてない。釣れてないですよ。大物狙いですね。何にも来ません。いや、本当すごいね、これが。蛇が触れるだなんて。蛇なんですか。蛇？蛇じゃないよ、蛇。お、大したもんだ。俺だってできる。いいよいいよ、遊んでいいよ。どうですか、味は来ませんか。来ません、全然来ません。今日はなかなか渋いですね。ベラ来ました。あ、ベラ、上は何が、アラカブ。これはかわいい、かわいい。おー。ありがとうございます。その後はいかがでしょうか。ダメですか。あ、キス、お、キス上がってるじゃないですか。みんな釣っとるじゃないですか。釣ってますけど、パタパタ釣れてますけど、これ硬いですね。ミリの争いじゃない。そうですね。でしょ、ちょっと、そんな感じでしょ。そんな感じですね。覗くと、荒株は大きいのおらんやろうからね。ああ、みんな荒株だいたい。キスの方が長いでしょ。はい。ちょっとのノギス持ってきちょかんといけんです。ああ、いやいや。厳しく測ってもらう。そうですね。いやいや、本当ね。いやいや、でもそうでしょう。そう、そういう話ですよ、ね。ミリの、はい。あ、これはちょっとうちもそこそこのが上がりましたけど、このサイズとちょっと争いそうですね。第2位を、アオリイカ今のところ1位ですからね。あ、タコがいますね。タコはでも頭がちっちゃい。でかかった、そんな。意外と、はい、大きい大きかったと思いますけど、まあちょっと測ってみるとわからんですね。イカの方はね、イカやろうけど、ね、もうあれはもうイカやりましたね。イカ釣りの人やからね。そうですね。ここでイカ釣れるんじゃない。
これ来てるよ。マイク見る。起きてるよこれちょっと。起きてる起きてる起きてる。よしよし、あげるんだ。なんだなんだ。軽い？誰かと引っかかってる。あ、院長と引っかかってたわ。それでか。なんだ。やりました。これはいい荒株だ。まだこれは。どうでしょうか。なんでしょうか。恥ずかしいな。魚かな。海ケムシに。デレレー、デレレー、ウミケムシ。あ、これさっきのウミケムシでか、キモ。悪いですよね。はい、あと30分です。え、何を釣れた。さっきからカサゴとかだよ。え、なんか大きいのが釣れた。大きいカサゴが釣れた。あ、でかいのが意外と。え、このここ。ああ、本当だ、これでかいですね。ね、おお、あと30分。なんか粘ってね。粘ったよね。おお、これ荒株ナンバーワンじゃないですかこれ。おお、いいの上がりましたね。服着ました。やっぱ下関。やってみてくださ18.0。 15匹。おお、このアルカブはでかい。これでもないね。絶対イカが勝利。どこまで出たんですか。どこまで出たんですか。ここまでですかね。でかい。圧勝。33センチ。お名前を。秋山です。秋山さん。おお。はい。ない。袋の方が長いよ。ベラの方が長い。多分頭長い。こっちの方。え、ベラの方が。ベラの方が。いいベラ。この魚何？めっちゃ色がおかしい。21。21センチっていうのは結構多いですね。脱臼がしいですかこれで。生態。はい、同じサイズいらっしゃいましたので再計測しております。お疲れ様でした。はい、それでは表彰式と移りたいと思います。じゃあまず下の方からいきますね。大量賞でランク付けしていきました。で、14位、ゴンドー様。はい、ステッカー。はい、ご紹介します。はい、こちらの、こちらから順番に、はい、小さい方から。小さい方から。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、続きまして13位、
中村、俳優中村さん、あ、ごめんなさい、さっき権藤さん、すみません、ベラで 16.5 センチでした。はい、で、その次、13位、俳優の中村様、ベラで16.5 センチ。はい、ありがとうございます。どんどんいきます。あゆのお手元主任賞いきたいと思います。ですね、あ、これですね、はい、ベラで 17.7 センチ、松永院長。続きまして第10位、ステッカーですね、キスで18センチ山口様、ありがとうございます。続きまして第9位、はい、ガマグチですね、これもベラで 18.3 センチ、美濃浦様、ありがとうございます。それから名調審議賞、この金色の筒でございます。はい、キスで20センチ、阿弥陀中村様。写真なんか撮っていただけないでしょうか。はい、このままバシバシ撮っていただけますか。すいません、ありがとうございます。その次ポイント、あ、それですね、第6位でベラ21センチ寺坂様、ありがとうございます。第5位、俳優のその施設長賞、これ、あ、すいません、はい、キスで 21.6 センチ徳永様、はい、それから第4位、ダンプですね、あ、この、はい、カサゴで 21.65 センチ、梶原様。はい、おめでとうございます。はい、それから、さあ、あとは残るは3、2、1。どうしましょう、大量賞先にしましょうか。大量賞、本日一番多く釣った方。23匹、カサゴ、森田様、はい、おめでとうございます。第3位に行く前にもう一つですね、特別賞があります。今日あの動画を見て来ていただいた方が、参加していただいた方がいらっしゃいまして、その方の、大物賞で、お一人、徳永様、キスで、はい、おめでとうございます。はい、関係者じゃないのにすみません、はい、おめでとうございます。勝手に飛び入りさせてすみません、お願いします。1枚、写真をお願いします。インフロートです。ありがとうございます。じゃあ来年までにちょっと練習してみたいと思います。ぜひぜひ、またご参加いただきたいと思います。修行してまた出直して、さあ、大物賞3人いきたいと思います。第3位、ベラ 21.7 センチ、権藤様、ありがとうございます。はい、おめでとうございます。
ございます。はい、続けて準優勝。23.3センチ、エソ辻なんから事務所、はいはい、おめでとうございます。さあ最後、本日優勝者発表いたします。何だっけ、アオニイカ33センチ、2キロ、おお、2キロ、こちらを、はい、おめでとうございました。いいですか、行きます。はい、ありがとうございます。はい、おめでとうございます。味方答えです。大変お疲れ様でございました。じゃあ、記念撮影の前に最後に辻中事務長ご挨拶いただきます。はい、皆さんお疲れ様でした。無事に、第4回の商栄会商美会の釣り大会を終えることができました。また来年第5回を開催できればと思っております。また古来てご参加くださいませ。お疲れ様でした。はい、 OK。 さあ最後、1たす1は、はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。下関、下関、下関、あいあいさ、あいさ、福の町なら下関、どっこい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 、誰もが食べる微笑んだ、えいやこらさっさ、えいやこらさっさ、どんどん、山口だ山口だ、下関、それそれ、僕の福さし、世界一、はは、日本だよ山口、下関、はい、よいしょよいしょ、福の町なら下の席、どっこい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 、入れ酒飲んで語ろうぜ、えいやこらさっさ、えいやこらさっさ、どんどん、日本だよ山口だ、下の、それそれ、唐揚げ福チーニー、デリシャスな、どっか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 い、それ、下の関、下の関、下の関、あいよいしょよいしょ、福の本場は下の関、あ、どっこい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 、福の雑炊ハッピネスな、ほっ、えいやこらさっさ、えいやこらさっさ、どんどん、世界の日本だよ山口へ、それそれ、福の料理な、はい、韓
みんなお疲れ様でした。さて、おいらは最終便で帰るぜ。煽り狙い、このエギ手に入れましたからね。早速やってみようと思います。よし、ここ釣れそうじゃないですか。やってみましょう。煽りはやっぱ難しいわ。